安全性とかっていうのを僕らが守ってる構造設計の面白いところとか難しいところっていうのをねお話ししたいと思います。そもそも構造設計ってなんだっけっていう話ね。構造設計っていうのは建物とか橋とかね、構造物安全に合理的に成り立つように力の流れとか材料の性質を考えて設計する、専門技術ですと。で見えない部分が多い構造設計っていうのはね、骨組みでこうやって隠れて見えなくなるし、力の流れもよう見えないしということで、なかなかこの自分たちのその技術っていうのは見えづらい部分が多くて、建築デザイナーなんかはね見える部分を設計するから、間取りとか仕上げとか照明とか、そういう意味で言うと建築デザイナーとかの方が華やかだし、価値を感じやすいかなと思います。そういう面で言うと構造は価値を感じてもらいづらいけど、でも逆に言うと見えないものを安全性とかっていうのを僕らが守ってるっていう意味では逆にかっこいいっていう解釈もあるかなと思いますね。